い、どうもヒーローゆうきです。今日はオール関東キャンピングカフェ屋に来てるんですけども、グランモーターさんのブースを見ていこうと思います。よろしくお願いします。ミリミリランド松延さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こちら拝見していこうと思うんですけども、毎度おなじみになりました。おなじみになってきました。ありがとうございます。改めてご紹介をお願いしたいと思うんですけども、はい、なんかもう売約済みって出てますね。そうですね、今日もご盛況でありがとうございます。はい、ご盛約いただきました。もう初日からですね。すごいです。わずか3時間で売約になってしまったという。3時間ですね。実質上2時間ぐらいだったんですけど。すごいっすね。はい、ご盛況いただきまして、現車をそのままご購入いただきましたね。あ、もうこのまま。はい。ここデリカ D キャンパーですね。即納モデル1台限定ってあるんですけども。そうなんです。これがもう売れちゃったと。はい、一昨日出来上がったばっかりで、まあ、昨日搬入で持ってこさせてもらって、わずか2時間で売れてしまったっていう。さすが。はい、 D キャンパー相変わらず大人気ですね。すごいっすね。はい、もうなんかそこにお値段ちらっと見えてるんですけども。そうですね、我々のいつもこう見ていただく149万円シリーズ149万シリーズシリーズですね。で、これに装備が、くっついてきてちょっと上がる場合もあるんですけど、はい、もう充実の装備のマックスファンであったりとか、はいはいはい、ソーラーパネルであったりとか、はいはい、前回前々回ご紹介させてもらったものがくっついても、まあ、大体170万ぐらいで収まるラインナップが大人気を、まあ、大体イベントでいつも即売していただける、はい、はい、ご要望に合わせていただいたモデルになってますね。なるほど、はい、このお値段が引きつけるんでしょうね。そうですね。あとはもう僕らも前回もご紹介させていただいたように、電気がだいぶ強くなってきましたんで。あ、どんな感じで強くなったんですか。はい、やっぱり今の内容をこうバッと出るソーラーパネルであったりとか、はい、あとはインバータとかを大きくしたりとか、はいはいはい、あとバッテリーとかを充実させたパッケージングを作ってたりとか。あ、なるほ ど, なるほど、はい、そういったこともできるようにどんどんというよりもお客様からご要望をいただくと、はい、日増しに装備がいっぱいくっついてきてしまうという現象が出来上がるんで。そうっすよね。はい、色々こうお話しいただきながら、僕らもいろんなものを拡張していただくようなスタイル。例えばどういう要望が多いですかね。はい、今やっぱり電気事情ですね。ああ、電気使いたいと、はい、やっぱりその室内でこれから冬になっていくと、電気毛布を使いたいとか、はい、やっぱりその電化製品を使う用途が多くなってくるんで、それに対応したものをつけてもらいたいって方が増えてます。はい、なるほどね。まあ、そのためにはどうするかっていうところで、うちの相棒の原ちゃんが日夜ですね、夜も寝ないで一生懸命こう夜間作業をしながらですね。すごいな。はい、今回もこのイベント会に関しては、はい、原ちゃんが寝てましたね。寝てましたけども、はい、睡眠時間を3時間ぐらい削って一生懸命作ってた。すごいっすね。はい、で、今回イベントで持ってこさせていただいて、はい、お約束の売約をいただきまして。さすが。はい、素晴らしい。もう販売するちょっとこう気持ちがもっと高まっている感じですね。はい、ちょっと中の一個一個の見ていこうと思うんですけども、はい、特徴はどんなところなんですかね。はい、デリカ D5 のこの室内を生かしながら、はい、やっぱりこう狭い空間というか、この限られた空間をよりこう効率的に使っていただくために、はい、壁側にシンクを、この窓ガラスのクリアランスにしっかり収めたシンクを搭載してたりとか。確かにここぴったりはまってますね。はまってますね。はあ、やっぱりこのクリアランスで作るところがやっぱり僕らの味噌というか。なるほど、真骨頂というか。なので無駄がないですね。はい、で当然やっぱり歯磨いていただいたりとか、はい、ちょっとおしぼり絞っていただいて体拭いてもらったりとか、はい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 、はい、ちょっと手洗ってもらったりとかっていうのはもちろん、ちょっといろんな形で、最近ですと弊社のお客様で YouTube やってらっしゃる方がいらして、中で結構その実際ガチ食事を作られたりとか、はいはい、とかの時にもちょこっとこう重宝しているような感じを、はい、出していただいてますね。ちなみに何ていうチャンネルですかね。はい、マリチャンネル。マリチャンネル、はい、さんでご紹介させてもらったりとかしてますね。はい、マックスファンついてるんで、はい、中で結構煮炊きしてて、それが上がってる様子とかも、はい、出てたりしてますね。はい、実際にそれ使ってるとこ見れるといいっすね、参考になって。そうですね、我々もここまで使っていただけるのかっていうのはちょっと喜びで嬉しい部分は多いですけどね。これタンクとかがどうなってるんですか。はい、失礼いたします。タンクが、こちらの椅子の下に
電装品と同じように入ってまして、10リッターの給水排水タンクがついてます。はい、で弊社のキットに関しては結構最近認知していただいてるんですけど、やっぱりこれがあるから買っていただける方もすごく多くて、はい、やっぱりそのお水はちょっと使いたい、でも本格的キャンピングカーを買うとお値段高くなってしまう、総合してやっぱりこういうものが全部くっついてるうちの商品選んでいただけるっていう方が多いですね。ちなみにバッテリーは容量は、はい、80アンペアですね。なるほど、はい、これも先ほどおっしゃられた通り選べるんですね、はい、選べます。バージョンアップもできるので、はいはい、ご要望に合わせてお話しいただければ。なるほど、はい、リチウムイオンバッテリーなんかも搭載できるんで、お任せください。やっぱリチウムイオン人気あります今。そうですね、あとは価格にびっくりしなければっていう感じですね。結構そうですよね、バッテリーって、バッテリーはやっぱりピンキリになるので。そうなんですよね、はい、お客様の中でやっぱりそのバッテリーの価格を聞いて、はい、あ、ポータブル電源プラスで買っておこうかなとか、その選択もありですよ。ありますね、今いろんなメーカーさんから出てますから、ね、出てます、はい、便利なものも出てるんで、はい、ただやっぱりこういう室内照明であったりとか、そういった部分に関してはやっぱり独立して切り離して考えられた方が使い方は広くなると思うので。はいはいはい、はい、なるほど、そういうのもアドバイスいただけるんですか。もちろんです、僕らの方もお客様に一番気持ちよく乗っていただきたいんで、はい、これはいいだろう、これはつけなくていいんじゃないかっていうご提案は常にさせていただいてますんで、はい、じゃあお客さんのどんな用途で使うのとか聞きながら、そうですね、そういうのアドバイスいただけると。はい、それは嬉しいですね。そうですね、なので商談時間がちょっと長引きすぎてしまう時もあってなるほどなるほど、はい、朝の10時から夕方の8時ぐらいまでお話ししてる場合なんかもあるので、はい、お客様も1日がかりでいらしていただいてる方も多いです、いやでもそこがなんかグランドモーターさんの良さですよね。そうですね、いいのか悪いのか頑張らせていただきますいや、いいと思います。ありがとうございます。でこちらの家具は、はいはい、今回新しい家具素材使ってるっていうので、はい、より親しみやすい、はい、でこちらのこう外内装のパネルとのバランスを考えた配色になってます。あ、はい、なるほどなるほど。まあ、男性目線で作ることも結構多いんですけど、今回女性の方からご意見いただいて、こういった女性目線での家具で柔らかい感じで作らせていただいてるんですよね。女性のお客さんも多いんですか。多いですね。あ、そうなんですね、はい、なんかデリカっていうと男性のイメージあるんですか。ありますね。割と女性もいらっしゃると。多いです、本当に。最近ですと20代の女性とか、はい、あとはやっぱりその30代の女性とか、あとこの間いらっしゃるのは、はい、50歳半ばの方の女性の方なんかも、やっぱりそのお一人でキャンプしたいとか、はいはいはい、やっぱりご要望があって、ちょっと専用のカスタマイズ加えてご納車したのもありましたね。なんか女の人でデリカ乗ってるとかっこいいっすよね。かっこいいですね。おしゃれというか、なんかこう山に行きたい、やっぱりその服装もそうですし、やっぱりこだわりを持ってカスタマイズのお話もいただけるんで、僕らもちょっと力が入るところありますね、はい、なるほどね。お一人様仕様であれですね、これだとでっかいベッドなんですけど、電装品を結構積みたいということで、片側はベッドに、片側は逆に通常の椅子の状態で使えるように仕様にしたいということでご要望いただいて、セミカスタマイズさせていただいて、それはご納車させていただきましたね。あ、そういうアレンジもできるんですね。できますね、はい、なるほどね。あと他にどんなアレンジされました。はい、あとはこちらのテーブル結構大きくしたりとか、はい、あ、なるほどなるほど、はい、あとは、まあ、こちらのテーブル自体をもっと調理台でかくしてっていうご要望で両サイズつけたりとか、はい、あとはアウトランダー弊社でやり始めてるんですけど、はい、ちょうどヘッドレストのところに小テーブルをつけることができるんですよね。それをデリカで初めてそれに採用させていただいたとか。あ、なるほどね、はい、そういった部分もございましたね。そういうのいろいろやられてるんですね。そうですね、お話いただいてる中でやっぱりお話が長く分だけなる分だけやっぱ密度を出さないといけないので、はい、ご要望として密度をこうどんどん広げさせていただいて、はい、反映させてもらってる感じです。なるほどね、みるみるランド。今お座敷モードみたいになってますけども、はい、このテーブル取り外すとここがスコーンって抜ける感じです。抜けますね。で実際下にも荷物が入るような仕組みになってるんですけども、やっぱりこう普通に使っていただく上ではやっぱりこう座っていただけるモードとして、こういった形でもうこれで簡単にリビングになります ね。 そうですね、こんな感じで普通に座っていただけるのと、あとはくつろぎモードでこの状態で、あ、
これいいっすね、はい、使っていただくなんかだと、特にクッションなんかあると体が安定するんですごく使いやすいかなと思いますね。へえ、はい、なるほど。旗もあの例によって例のごとく、はい、テーブルは簡単に取り外しができますんで、一瞬にしてナイトモードにできるってところも利点ですね。展開が簡単っていうのもいいですね。そうですね、こうやってやっぱり話してる間に毎回のパターンではあるんですけど、サクサクっと話してるとなんとびっくり2分ほどでこの仕様になってしまうので、しかも外に出なくていいっていうのがいい、ね、そうですね、これで完結してしまうんで、はあ、早いですね。何メーターぐらいありますかね。はい、奥行きが2メーター14センチあるんで、2メーター14、はい、で横幅が約140センチ、かなり高身長の人でも寝れちゃうよっていう感じですね。大丈夫ですね。結構やっぱり皆さん高さが気になるっていう方で、はいはい、やっぱり180センチ以上身長ある方だと、はい、やっぱりそこにつま先が伸びて髪の毛が当たったっていうのを気にする方もいらっしゃるんですけど、それがなくの寝ていただけるんで、はいはいはい、すごく喜んでいただいてますね。はい、なるほど。あと2列目シートの展開とかもやっていただいてもちろんですか。はい、お願いします。はい、失礼します。よっこいしょ。ベッドサイズこんな感じです。では2列目シート展開します。はい、簡単で真ん中抜きます。はい、真ん中を抜いて片側をひっくり返します。はい、そしてそこに足がついてるんですね。そうです。でお耳を畳んでもらいます。はい、でこれをバックします。はい、そしてさらにもう一個こちらのマットをひっくり返します。はい、そしてさらにお耳を畳むとこの時点で元のなんと純正のシートが出てきます。はい、でお尻を上げてちょっとバックしてカタッとで上げます。はい、で戻します。これでもう通常のシートが出来上がる。でこちらも同じですね、お尻を上げてちょっとバックしてこちらを上げます。はい、でバックします。あ、1分かかってないですね。さすが。はい、早いですね。早いですね。牛丼よりも出てくるの早いかもしれないです。確かに。はい、牛丼よりも早い。早いですね。これで通常の通常のものですね。もう本当にこう気軽に皆さんこうくつろいいただく。ここ結構広いですね。広いですね。もう余裕ですね。はい。じゃあもう一回展開お願いします。はい、では展開しますね。上げます。はい、そして前に持ってきます。はい、そして片側をパカッとでちょっと前にずらしてキュッとずらします。で第一段階がもう完了で、こっちまた上げます。はい、前にずらします。そして耳を下ろします。ビャッとでちょっと前にずらしてで下げます。であとはさっきのマットをクイッとひっくり返します。はい、でお耳を出してお耳が出てる方を内側になるように、あっお耳出てますね。はい、はい、でもう一個も持ってきてひっくり返します。よいしょ、かかった。はい、はまりました。であと最後に真ん中を持ってきてベッドにできますね。早いですね。やっぱり1分ちょっとですね。完璧です。さすが。はい、このシートの色とかは選べるんですか。選べます。マット生地だけでも数百種類、すごいですね。ありますね。で当然素材もそうですし、オイルもそうですし、選べるんで、はい、まあ、レザータイプにしてもらうだけでも数百パターン、あとは木材に関しても、まあ、今回こちらのお色で持ってきてるんですけども、はい、今回はあの木目と材質がこう触っていただいて黙々した感じと、これが例えばガラスコーティングしてあるような艶やかなものとか、あ、全然イメージ変わりますね。変わりますね。はい、お選びいただくと5000から8000パターンの中から大体選べるので、はい、
もう本当自分好みの内装にできるってことですね。できますね。悩みすぎて逆を返したと本当に後の後半3時間の商談とかは色で悩んでる方も多いかもしれないですね。そこでそうですよね、はい、そこ悩みますよね、はい、ご自宅と同じような形になるんで、はい、やっぱりその作る時のこう気持ちの高揚感とか、うんうんうん、はい、我々もやっぱりお客様と気持ち合わせながらですね、一台一台選ばせていただいているので。でもそれで自分好みの内装できた時はすごい嬉しいでしょうね。そうですね、やっぱりその使い勝手がただ走るための車だけではなくて、やっぱりプラスアルファお出かけするためとか、あとはやっぱりそのライフスタイルを変える時のやっぱりスイッチになる部分ではあるんで、はい、ぜひ楽しんでいただきたいなっていうので僕らもいろんな形でご提案させてもらってます。なるほど、はい、あとすいません、デリカの特徴を改めてお聞きしたいんですけども、はい、みるみるランド、デリカ D5 は、はい、まず、ミニバンと四駆の性能を兼ね揃えた国内、まあ、国外もそうですかね、はい、唯一のモデルで、やっぱりフレーム自体がものすごく強いっていうのも特徴の一つです。はい、リブボーンフレームっていうのを使ってるので、はい、ひっくり返るとか横転とか、あとは何か外部からの衝撃が加わった時にすごく衝撃に強いボディになってますね。あ、そうなんですね。はい、平成19年から現行型まで、はい、フレームに関してはほぼ変わりなく。あ、そうなんですか。はい、デリカ D5 フロント周りは変わってるんですけど、はい、そこの部分での変更はないので、すごくやっぱり三菱さんとしても推してる部分だと思いますね。なるほどね、はい、見た目もワイルドでかっこいいですよね。そうですね、あとはもう車高ですね、どんなところでも走れそうなこの足回りと。確かにすごいなんかパワフルって感じしますね。そうですね。で、あと、はい、どこで買えるのかがちょっと気になるんですけども、はいはい、弊社でご購入いただくっていうこともそうなんですが、はい、内装のこの D キャンパーのキットは、はい、三菱の、ディーラーさんで扱える幅がどんどん増えてまいりました。増えたんですね、はい、購入できる場所が、はい、北海道三菱自動車さん、はい、あとはあの YouTube で、はい、あの もうものすごく我々にご協力いただいてもらってます、はい、佐原三菱自動車様、はい、あとは、総武三菱自動車様、はい、増えてまいりまして、あとは愛知の方に三京都さん、はいはい、また販売店が増えてますんで、はい、ご購入できる幅がどんどん皆さん増えてらっしゃるんで、ぜひご相談いただければと思います。あれは嬉しいですね、はい、では最後にメッセージをお願いします。はい、今回も149万円シリーズ、イベント中にすぐ売却になってしまいました。はい、また頑張って作りますけども、ぜひお客様もご要望いただければ、はい、お客様のために1台を作らせていただきますので、車の本体もそうですし、内装とかでご要望があれば、ぜひご相談ください。よろしくお願いします。またガンガン売れそうですね。いや、もう売れる気しかないのでよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。